タナさんにですね、誕生日を祝おうかなと思います。ハッピーバースデートゥーユー。わーい、ありがとうございます。乾杯。乾杯。ありがとうございます。全世界の皆さん、こんにちは、こんばんは、中地です。今回はですね、ちょっと静かな場所に来ておりまして、今日はサプライズでタナさんにですね、誕生日を祝おうかなと思います。めちゃくちゃ静かなところにいるんで、声も小さめになってるんですけど、すいません、ご了承ください。9月16日がタナさんの誕生日になってるんですけど、今日はですね、ちょっと早めの日なんですが、ちょっと早めでもお祝いしちゃおうということで、東京クラフトのですね、今日は定例ミーティングがあるんですけど、そこにですね、中地が突します。ガチで会議してるんで、突は結構怖いです。なんですけど、ちょっと行ってきたいと思います。で、ケーキがですね、こんな感じです。今、ケーキはちょっと今、中に入ってるんで見えないですけど、うまくタナとやっていただきました。やっぱりろうそくがあると煙で探知機が鳴ったらやばいなと思ったんで、今回はろうそくはありません。まあ、結構外も今日暑くて、本当に9月なのかっていう感じだったんですけど、めっちゃ汗びしょです。会議中のですね、タナさん以外は仕掛け人となっておりますので、そこのところは大丈夫かなと思うんですけど、ちょっと後ほどですね、会議してるガチなところも映してもらえればなと思います。緊張します。じゃあ行きたいと思います。やっぱり超緊張する。いいかな。ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデーディアタナさん、Happy birthday to you! Woo! ありがとうございます。本当に誰か分かんない。超ドキドキした。タイミングが難しい。ちょっとですね。いや、今年もやっちゃいました。はい。本当にガチな会議、こんな感じでやってますが。いやー、おめでとうございます。ありがとうございます。若干早いですけど、おめでとうございます。ありがとうございます。破産方式になるかと思いまして、ろうそくはなしでやらせていただきます。おめでとうございます。おめでとうございます。あ、タカさん、これつけてほしいっすあ、相当緊張じゃん、マジで相当緊張。めちゃくちゃ緊張したよ。おめでとうございます。それではちょっと開けましょうか。はい、大したものじゃないですけど、タナさん何歳ですか。確か39とか。お、39。グイノミグイノミ。本当にね、買おうと思ってたんですけど、おー、じゃあ島に置いとこうかなと思ったんで。
よかった。よかったですね。これは本当に嬉しい。はい。そう、持ってないです。じゃあ、この下メンバー。はい。ありがとうございます。いや、よかった。おめでとうございます。ご協力いただきありがとうございました。ちょっとあの、中国チーム発表あるんで。あ、すいません。はい、お邪魔しました。どれくらいまで何パーセントで取れるんですか？ありがとうございます。ありがとうございます。僕も39で、はい、最後の30代ちょっと。ああ。優しいから。何？俺。感謝の言葉を。はい、いつもありがとうございます。じゃあ僕らから頑張りましょう。頑張りましょう。で、乾杯。乾杯。ありがとうございます。ありがとうございます。金髪中、金髪も働けないから、マジっすか？うち金髪はもう強制的にも、いきなり給料も下がる。嘘でしょ？それで？でも金髪だけでも評価的、報道評価的。俺知ってるサッチマン、そんなじゃないよね。そんなじゃないよね。ありがとう。偏見まみれ。見た目で判断しないもん。それそういうもんじゃない。これはちょっとね、でもなんかアイドルオーラーがありますね、華やかさというか、間違ってない、この美しい顔がちょっと武器なんですよ。いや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 、そんなこと、肌も綺麗だし、じゃあ金髪チャンネル作りましょうか、金髪チャンネル作りましょう、絶対伸びないよ、確かに一回、ちょっと帽子取ってみて、帽子、意外といけるかもしれない、花チャンネルはこれから金髪でいける、すごいね、結構似てるの、めっちゃ気合入ってんじゃん。すごいわ。これは給料下げたしょうがない。まずいっすよ。でも一回試しに出てみた。めちゃくちゃ急速充電が早いって言ってたよ。そっちのだからもうちょっと休憩の時とかに通ってればもうすぐめっちゃ追尾されてる。めっちゃもう今すごい。もうちゃんとやってます。バイクが別の検索だから本当にこう横にこうやっても全然システム。これでこうやって社会人歴が8ヶ月しかない。それ逆にすごいこと。そんなすぐやめた。8ヶ月で音信不通になっていました。やばいやばい人じゃん。俺飛び癖があったの昔。やっぱ飛び癖だった。5月は優先席。そっから2年間ぐらい結構全然ダメだったんですよ。もうみんなね、本当に自分の実際のその必要性じゃなくて、ただみんなやるからみんなやってるから、そう、やる。全然安いってなったんですけど、で最後のお会計の時に、ちゃ中地さん、メガネ光ってね。え？メガネめっちゃキラキラしてんだけど。そう、俺レンズにカラーが入ってる。いや、なんかさ、ちょっと待って。これかけるよ。あ、確かに。キラキラしてるよね。違和感ない。俺これかけても全然見える。あ、本当ですか？これマジ目悪いから。これでもまあ。全然こっちの見えるわ。本当に僕乱視もあるんで、乱視とこれキラキラして見える。なんかレンズあのブラウン入ってるんで、サングラス的な感じはあるんですけど、おしゃれのためにつけてるのかと思った。ちゃんと見えない。ちゃんとしたちゃんと見えないやつ。最近コンタクトが、コンタクト高いなと思って、眼鏡でロケの時だけコンタクト週一。もう私毎日コンタクト、コンタクトはあるマイナス何？僕マイナス9はやばいっす。俺だってマイナス 0.7、 あれマイナス 1.75 とかめっちゃいいじゃん。あっちにも突撃してきた。あっちですか？今映ってます、こっちで。TC 女性陣。TC 女性陣ね。いつもの以上にダサい。
鈴木でございます。あのね、花チャンネルでね、鈴木さんバカ出てくるよ、うん、今度のね、ダナーの取材のやつもね、鈴木さん出てくる。何で？何で？行ってないんです。食べたくない。鈴木さんの、まあ、鈴木さんの、ね、話が出てきた。まあ、何分？大好きじゃん。チーズは、チーズは。美味しそう。チーズなー。チーズなー。ゆたかさん、ゆたかさん。食べる。あ、もう食べた。食べた、食べた。汚ねえから、それいらん。いや、相当悪かった。そうだよね。じゃあ、でもちゃんとやってる。これ何、これ何？チーズナ。チーズナ。これチーズナ？これココナッツ入り。ココナッツのアレンジ。先にね、ココナッツなの。そうそう。美味しい。いや、じゃあ、いいよ、これ中で入れる。いいよ。やばいだ。いや、汚いもの。え、糸引き。持ち方がさ。あからさまに汚いものを持つ持ち方。食べ物を持つ。超盛り上がりました。それこそ。それ面白いと思う。いや面白い。だって今やり方は中地に何で対象して中地に買ったら。そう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 。ちょっと違う。普通になんかこう企画で一個成立すると思う。各国代表とか面白いんじゃない？中国の韓国代表。スタッフがやってもいいし、いやお客さん見つけて、うん、中国の最速のお客さんを比べるとかさ、はいはいはい、確かにね、あれちゃんと厳密なルールがあるからワールドチャンピオンシップ いきなりルールちゃんとあのスタートの時はルール動画からまず作ってさ、そうですね、うん、確かにレギュレーション発表しないといけない、確かに、そうそう、うん、おめでとうございます。これからよろしくお願いします。お疲れ様でした。